皆さんこんにちは、ペンソでございます。イタス2空き地モードで対戦ソフィーの独占13回目かな、やっていきましょう。1出れば面白いけどね。さあ、コモミさんどうする？マーク集まってたら銀行だよね、当然。あ、買い戻すかな、上。まだね。あ、どう？あー、ギリギリアンダフルを借金にならんかった。持ち金の方はね、アンダフローですけどね、資産的に。アンダーフローだ、やったほい。まず全部買っちゃいましょう。ほぼほぼ5倍やね。元値になるからね。助かったね。まあ好みさん必死に抑えようとしてるけどね。まあカーブが3万3000持ってらっしゃるから、
はい、当然ヘリポートもね。値段が はい、ようやくラスト。結構時間かかりましたね。行っちゃおうかな。はいはい、ああなんとかかかりましたけどね、抑えれましたね。さあ、あとはもう、うん、意地悪な買い付けをしないんで、彼女は地獄を作っていくだけですね。ちょっとね、緩くしときましょう。税務署はさすがにかわいそうやから赤色ラインしとこうか。
なりやったな。これ来ないんじゃない。仕上がりましたね。さあこれで B1 は全て埋まりましたと。そう買わないんですよね。うわー最悪だー。ここみさんここにいるやん。うわー野望がついえてしまう。変えた甲斐があった。
あー、いらっしゃった。勝負がついちゃうかもしれないんで、このままちょっと続行していきましょう。はい、ね、13なんで次はこっちを。あ、超えた。行きましょうか。まだ持つね、その金額だったら。さあどうかな。あー、抜けた。まあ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 、うん、抜けちゃったのでね。じゃあここで終わりにさせていただきたいと思います。ご視聴ありがとうございます。おそらく次回で勝負つくんじゃないかなと思いますけどね。断言できないんで、またお楽しみにしておいてください。それではさよなら。